どうもコロッケくださいです。今回は原神からアルレッキーノのフィギュアを作ります。原神はホヨバースが制作した新世代オープンワールド型アクション RPG です。見知らぬ神に奪われた双子を探すため、主人公はテイワットという大陸を旅するといった内容です。舞台であるそのテイワットの国の一つ、スネージナや、そこには敵対組織、ファデュイの本拠地があり、そのファデュイの最高幹部の11人の執行官のうちの一人。それが今回制作をするアルレッキーノです。アルレッキーノはかっこいい雰囲気の銀髪美女で、見た目がめちゃくちゃ好みです。フォンテーヌで特殊任務を遂行することはないと約束しよう。貫こう。月のように永遠なる。アルレッキーノは中に赤いバツ印のある独特な目を持ち、他の執行官たちから狂気に満ちた人間と言われていたりするが、実際はかなりの常識人であり、孤児院の院長として孤児たちの成長を温かく見守る一面があったりと。これからは私が君を育てる。厳しく冷徹なお父様となってな。性格的にもめっちゃ好きです。さて、顔ができて体を作っているところです。体に粘土をどんどん持っていきます。いつもはこの段階ではすでに胸に粘土を持っているのですが、今回はちょっと後回しにしています。後でじっくりと盛るのだ。一度焼いて足を固めたら腕を作っていきます。今回腕も足もほとんど服で隠れるので、この辺りの段階ではそこまで作り込みません。胸を持っていきます。アルレッキーノは女性ですが、お父様と呼ばれているんですよね。この体でお父様は無理でしょ。スタイルのいい銀髪美女パパか、ちょっとありな気がしなくもない。原神のキャラクターは複雑な服装が多いので、毎回作るのが大変です。靴も作り込んでいきます。過去一情報量が多い靴ですね。一度焼いてから、また服の続きを作っていきます。薄くした粘土を持って、フリフリを造形します。さらに追加していきます。ひたすら情報量を増やしていく。下半身の服ができたら一度焼き、上半身にも服を着せます。粘土をどんどん持っていきます。スパチュラとデザインナイフで形を作ります。削っては盛り、また削っては盛り。胸元の服を作っていきます。これはいつも意識していることですが、胸部分は服を盛ると、その分一回り大きくなるので、それを見越して、素体の胸はサイズを若干抑えています。こまめに焼きつつ服の層を重ねます。服が厚くなり、体のラインが崩れないように気をつけます。シワを追加します。シワの位置に小さめの粘土を持って、そこから形を作るイメージです。細かい装飾。地道に形を整えていく。繊細で大変ですが、ここの作業は結構好き。また焼いて固めたら、引き続き衣装を追加していきます。
この辺りの下半身にかぶさる衣装は取り外せるようにします。そうしないと塗装の時に邪魔になってしまうので。とは言いつつ、いつもあんまり分割はしないんですが、なるべくやった方がいいとは思いつつ、いつも最低限の分割になっています。今後は分割も頑張っていきたい。袖に粘土を盛り、フリフリを造形していきます。さらに粘土を追加。情報量の暴力。胸元の装飾。これで服の造形はやっと終わりです。最後に髪の毛を作ります。粘土をどんどん持っていく。結構複雑な形の髪型です。こういう左右非対称の髪型、デザイン的にはドストライクですが、作るとなるとなかなか大変。前髪ができたら、後ろ髪も作っていきます。後頭部にアルミ線を刺し、後ろで結んだ髪を作ります。髪の毛をどんどん持っていきます。結び目の部分。パーツが揃ったので組み立てます。原型完成です。原型完成のはずだったのですが、ちょっと全体的に寂しい感じがしたので、さらに片翼とエフェクト付き台座を追加することにしました。片翼とエフェクト台座付きバージョンです。かなり大きめの翼になりました。こちらの方が全体的にいい感じになった気がします。塗装です。いつもの白サフ。まずは顔から塗っていきます。髪の毛の塗装です。全体的にグレーで塗ってから白でハイライトを加えます。次に衣装を塗ります。細かい塗り分けが多いので、今回はマスキング少なめで筆塗りが多めです。造形も大変でしたが塗装も大変。全体を見つつ色味を調整します。他の衣装のパーツも塗っていきます。ここも細かい部分は筆塗りです。メタリックな感じに。良い金属感。胸元の装飾です。翼を塗ります。黒サフ、赤スプレーの順です。最後に台座です。全体的に紫っぽい色味にします。そして溝を赤色で塗っていきます。エフェクトパーツは透明感が残るようにクリアカラーを使っています。やっと完成です。いつでも最大開花待ちない魂探求心を抱えた僕に夢の詰められたコロッケをください。またいないないまと間違い探しを繰り返
無機質